こんばんは、キリュウです。ラットです。クです。歴史はエンターテインメント。かしまし歴史チャンネルへようこそ。今日のね、鎌倉御所事件簿は、正治2年、1200年の2月2日、にゃんにゃんにゃんの日に起こった出来事です。この年のね、正月には、本拠地の一宮から京都へ向かおうとした梶原景時が、駿河の国で撃たれるという事件が起こっていまして、その残党狩りだらなんだりで、鎌倉中がまだまだ騒がしかった時期でございます。そんな2月の2日、頼家がね、勝木則宗という男を捕まえるように、秦の森道に命じたんですね。この勝木則宗っていうのは相撲の名手でね、すごい力自慢で、もともとは長年頼家のボディーガードを務めていた武士だった。でも、梶原景時の一派だったもんで、頼家もね、景時に加担してたんじゃないかって疑ったわけなんですね。やっぱね、自分が鎌倉からね、追放した梶原景時一派の人間をそのまま自分のボディーガードにしとくっていうのはちょっと不安ですからね。で、頼家の命を受けた秦の森道は、侍所って言って、まあ、御所の中にある御家人たちの詰め所みたいなところがあるんですけど、そこへ行って、勝木則宗がいるのを確認すると、そーっとその背後に回って、ふんとこう羽がいじめにして捕まえようとしたが、なんせこの勝木則宗は相撲の名手でね、もう筋力も普通の人の何倍もあるような力自慢の猛者ですから、羽がいじめにされながらも右手で刀を抜いて、その刀でぐさっとこう秦の森道を突き刺そうとしたんですよね、後ろにいるね。が、その勝木則宗の右横に座っていたのが畠山重忠でございました。畠山重忠といえばね、怪力無双、馬まで担いで崖を降りちゃう一ノ谷の伝説の勇者ですからね。だもんで、この勝木則宗がこう刀を抜いて、秦の森道を刺そうとするのを見た畠山重忠。顔色一つ変えることなく、しかも座った姿勢を崩しもせず、さっと左手を上げると、刀を持った勝木則宗の右手をガシッと掴みました。勝木則宗は振りほどこうとするんですが、振りほどけるどころか腕はびくともしません。すると畠山茂田、そのまま勝木則宗の腕をねじり折っちゃったんです。おっとっとっと、これにはさすがの相撲の名手の勝木則宗ももう呆然自失ですよね。折れた右腕の痛みにうーって動けなくなったところを、あっさり生け捕りにされてしまったのでございます。さすが畠山君、怪力ですよね。もうかっこいいというか、なんか人間なのって感じ。超人かもしれない畠山君はね。でもね、それだけじゃないんですよ。この勝木則宗が捕まった4日後に、勝木を捕まえたってことで、秦の則道にどんな褒美を与えようかって評議が行われたんですけど、その時、秦の森道と普段から仲の悪かった真壁則内っていうのがいるんですけどね、こいつが、勝木を捕まえたのは秦の森道ではございません、畠山重忠ですよって言い出したんですね。で、それで畠山重忠くんが御所に呼ばれて、勝木を捕まえたのはそなたかって聞かれたんですけど、畠山重忠は、何のことですか、勝木は秦の森道が一人で捕まえたと聞いておりますが、で、しらばっくれたんですね。で、評議が終わった後、侍所に戻ってきた畠山重忠は、真壁則内を捕まえると、他人を貶めるようなことを言うのはやめなさい。武士というものは、よこしまな心を持たない者のことを言うの。そもそも畠野殿は普代の勇士であって、勝木を捕まえるのに、私の力など必要とはされていなかった。それに、お前が畠野殿を恨んで懺悔するというなら、お前が勝木を捕まえたと言えばいいのに、どうして私の名前を出したりするのか、迷惑極まりないってこう叱りつけたもんで、真壁は真っ赤になって恥じ入って、一言も返す言葉がなかったと言います。なんかもう全てがかっこいい、惚れてしまいます。どうしましょう。そうね、なんか今回もドラマでね、私の欠点は見栄えのいいことだけですみたいなね、そんなようなこと言ってましたもんね。もう欠点が見栄えがいいことって何よって感じだけどね。でも本当そんな感じで、もう欠点がないのが畠山重忠っていうことなんですけれども、そんな欠点のない坂東武者の鏡、畠山重忠くんなんですが、ちょっと徒歩エピソードもございます。
この捕まった後で畠山重忠が和田義盛とか渋谷隆重なんかと侍どころで雑談を始めるんですよね。その時梶原景時が本拠地を捨てて京なんか行かずに屋敷の前の橋を落として籠城していればもっと持ちこたえられたんじゃないかっていう話になったんですね、うん、ところがそれに対して畠山重忠がいや橋を落とすのはなかなか大変だから急には難しかったのだろうって言ったんですよね。すると、この安藤右宗っていうね、霊災御家人がいるんですけど、この人がね、畠山殿は大御家人だが、実際の現場でのことについてはお詳しくないようですなぁ、とかって言い出したんですよね。これには畠山君もムッとして、どういう意味だってこう問いただすと、安藤右宗が、橋を落とすのなんか簡単ですよ。屍の小屋なんかを壊して、それを橋の上に置いて火を放てばいいんですよ。そうすればあっという間に焼け落ちちゃいますよって答えたんですね。で、これには畠山君も一言もなかったと言います、うん、まあ、畠山重忠だって武蔵の有力御家人なんでね、従っている家人とか老頭も大勢いたでしょうから、橋を落とすとかあるいは道を作るとかね、そういうのは下の人間に命令していればよかったんでね、実際にどうやってするのかとかいうのはあまり詳しくなかったみたいなんですよね、うん、なもんでね、この霊災御家人の安藤右宗に一本取られちゃったっていう形になっちゃったみたいです、うん、まあそんなとこもね、いいとこのボンボンっぽい畠山くんらしいエピソードかなと思ったりはするんですけどね。ということで今日は畠山くんの片手で腕折っちゃった事件をご紹介してみました。いかがだったでしょうか。この動画を気に入っていただけましたらチャンネル登録、グッドボタンの方よろしくお願いします。ツイッターもやってますので登録よろしくお願いします。ではでは、ご視聴ありがとうございました。